魚でたくさん呼んだか古い思い出はぼやけてきたらしい。私は恋人に枯れてしまった。人はこの私をうなずきというか、ろくでなし、ろくでなしなんていないように言い方。皆さんこんにちは、ギターで歌おうチャンネルの小暮です。今回はですね、シャンソン、アダモあれですね、雪が降るのアダモさんがですね歌った、まあ日本では越路吹雪さんがですね、歌った、まあノリのいい、ろくでなし、はい、この曲にですね挑戦、してみたいと思います。はい、まあ現代はですね、不良少年というね、不良少年という、まあ、現代、ですが、まあ、ろくでなし、まあ、似たようなもんですかね。はい。ということで、この曲にですね、今回は挑戦してみたいと思います。まず、オリジナル、越路吹雪さんのオリジナルキーはですね、G シャープですね、まあ、A フラット、ですが、ここではですね、D、ABCD の D でですね、弾き語りたいと思います。ということでですね、カポタストをですね、今回、まあ、D でやっても、まあ、簡単なコードだったんですけど、まあ、カポタストを2にしてですね、C でですね、演奏したいと思います。まあ、そうすることによってね、また声が低い人がね、これカポタストを外せばですね、本当の、C のキーで歌いますので、今回はカポタストをしてですね、C で演奏したいと思います。使用するコードはもう本当少ないですね。はい、C ですね。はい。と、Dm、Dm。と、G7。と、Em。はい、この4つでした。はい。で、一応、まあ、フラットピックでですね、まあストロークでですね、まあシンコペーション入れて、こう。まあ、カッティングをちょっと入れてみる。これ入れてもいいですかね。はい。だから、この最初のとこはカッティングしてもいいです。古いこの酒場、あとさ、私はね、カッティングでもいいです。で、まあ、ロックでなしのとこはカッティングなしで、ロックでなし、ロックでなし、なんか広いような言い方。はい。ということでですね、シンコペーションを使ったストロークですね。で、イントロはね、これ。古いこの酒場でね、これやってもいいんですけどね、まあ、全部やらずに。Thank you.
はい、ということでですね、まあノリのいい曲なんで、まあ演奏自体はですねそんな難しくないんで、これで言いたいと思います。はい、それでは最初からですね、弾き語って終わりにしたいと思います。よろしくお願いします。この酒場で愛さえ飲んだから、古い思い出はぼやけてきたらしい。私は恋人に捨てられてしまった。人がこの私をうなずきと言うから、私は白い目で見られた。まるでこの私を泥棒みたいに、ろくでなし、ろくでなし、なんてひどい思い言い方。コーヒーが沸いた好きだけど、お別れよさよなら。鳥のさえずりに送られて出て行こう。パパラパパ、パパラパラ、パパラパラ、ラパパラ。ろくでなしって言葉も今はね使われなくなりましたけど、まああんまり言われて、気持ちのいい、言われ方じゃないかなと思いますが、はい、歌はとてもいい歌ですね。はい、今はもう亡きですね、あの個性的だった、越路吹雪さんのですねレパートリーろくでなしにですね、チャレンジしてみました。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。